上流、しばらくどないしてたん？ようわからんけど、鶴野さんからゆっくり休ませろ言うて。なんや、傷だらけやないの。はあ、少し疲れてんな。そしたらシャワーあるで。ついでに体も洗ったろか。その場合は追加料金やけどな。そっちは間に合ってるが、シャワーは助かる。せやろ。ついでに腹も減ってんだ。そしたらあれか。ご飯にする？お風呂にする？それともあたし、シャワーの後飯食って寝る。あとは構わないでくれ。ノリ悪いやんか上流。ついさっきまで生きるか死ぬかだったんだ。たく大げさやな。大げさで悪かったな。Et on est de retour sur Yakuza. Oh, bonne tenue. Yeah. Ah non. J'y ai cru pendant une seconde. C'est Anna. あのね。ああ。せやね。Allez, on va aller faire le rang or, comme ça, ça sera fait. Anna? Plaisir. Bon, ça, c'est déjà fait. C'est fois aussi les rangs.Attends, t'as le coup, fais-moi signe. Je... Ouais, parfait. Oh. Non. Allez, quand même, niveau 20, d'accord. Je crois que c'est niveau 14 ou 15. Ça veut dire qu'il faut faire quand même pas mal de quêtes. Mais bon, ça va le faire, ça va le faire. On va y arriver. Faire une quête, mais bon, apparemment. Narufodo, il me sait. C'est alors? Yoku Kunuka. Hm, Shizukani nomita et Tokiwa Kokoyane. Okaksan Skunakara. Skoshi, Igaidane. Nomonara Nakamato Nigiakani are type Kato Omoteta. もちろんそういうのも好きやけどな。今日はまったりやりたい気分ちゅうわけ。そうだな。誰だってそういう日はある。そうやろ。そんな時にはこのお店が居心地ええや。確かに。ここは気分が落ち着くな。
上流付き合ってくれたけどええの？忙しかったんちゃう？それでも一杯飲むくらいの時間はある。ふーん、じゃあ今んとこセーフってわけやね。ああ、ならちょうどええ。今日はこのまま上流の歓迎会にしよう。ようこそ赤目ネットワークへ。ちょっと今更じゃねえか。もう散々こき使われてる。こういうのは思い立ったが吉日や。それに今日は全部うちのおごりやって言うたら。なら悪くねえ。せやろ。さ、いっぱい飲もう。これからも馬車馬のように働いてもらわなあかんからな。人遣いの荒いボスだ。だが実際大したもんだ。赤目ネットワークだったか。あれはあんた一人で立ち上げたもんなのか。そう、大変やったで。別にうちは裏社会の人間ってわけやないし、特別なコネがあったわけでもない。ホームレスの人たち一人一人と仲良くなっていくのを繰り返した結果やね。そうなのか。ネットワークが大きくなったらなったで、金の匂いを嗅ぎつけて半グレやらヤーさんやらがちょっかいかけてくるし、ほんま気の休まる暇がないわ。まあそういう連中が放っておくわけないだろうな。あんたがキャッスルの仲介役になってるのもその辺との折り合いの結果ってところか。さすがやね。その通り、持ちつ持たれつの関係に落ち着いたっちゅうわけや。なるほどな。だがそこまでしてあんたは何がしたいんだ。え？何か目的があるんじゃないのか。ネットワークを作ったことも規模を拡大していることも。まあそうなんやけど。ん？なあ、上流って子供の頃何になりたかった？なんだ急に。ええやん、減るもんやなし、聞かせてや。俺はただおやっさんみたいになりたかっただけだ。おやっさん？読んで字のごとく俺の父親みたいな人だ。今だって俺はどこかであの人の背中を追いかけ回しているのかもな。へえ。じゃあ上流はまだ子供の頃の夢を追い続けてる最中ってことやね。カッコつけて言えばそうなるな。実際カッコええよ。大抵の人はどこかで夢を諦めて大人になるんやから。あんたは褒めて伸ばすタイプらしい。何か悩み事でもあるのか。なんでそう思う？でかい組織のトップってのは気苦労が絶えないだろうからな。それは確かに。でも大丈夫。ならいいんだ。ありがとうな上流、気ぃつこてくれて。確かにうちネットワークのこととか人様に言えん秘密がいっぱいの謎大きい女や。酒の勢いで言うたらあかんこと言うてしまえへんか気ぃつけながら飲まんとあかんから。上流は気兼ねなく飲めてええわ。木のうろとして便利に使ってくれ。王様の耳はロバの耳って。じゃあこれからもよろしくってことで改めて乾杯。ああ乾杯。おお、chanter avec elle au karaoké? Vas-y, on va se faire un petit karaoké. Ah! Dommage. Ils auraient pu en faire un, mais bon. Osore Irimosga, Kiryu-san. Kore kara Kyasuru e oide negaimasu. Kyasuru?
わざわざあそこでないとできねえ話か。ええ、大道寺の目を気にせんで済みます。もう連中の了解は取ったはずだ。それでも向こうさんにこっちの動きを知らせる義理はありません。親父の仕事は大道寺と別もんや。俺はもうキャッセルに来てます。大阪城を正面に見て左手のプールでお待ちしてますんで、よろしいですか。そうか、うん、分かった。ほな、ほい、到着や。おまっとさん、うん、上流もキャッスルが気に入ったみたいや。ほな、鶴野さんによろしくな。うちはヘリポートで待ってるさかい。おお、alors attends, faut que je prenne une photo du bateau. Ah on peut pas, d'accord. Téléphone ici, totalement interdit. Oh mais attends, il y a quand même des quêtes hein. Pareil, un t-shirt et une sandale. Voilà, oh là là. Achète ou pas, un t-shirt et des sandales. Ok, on va voir ce qu'on peut faire. Alors. Voilà. Oui, il a peut-être des trucs à me vendre, des nouveautés. こんな感じか。おお、似合うか。お れ, voit pas。どうかな。こんな感じか。はい、別に。どうかな。あ。Prendre les chaussons, hein. On verra bien. On va y retourner. Si je suis pas très fan de la tenue, très clochard, mais bon, on aura l'affaire. Et quoi tu veux que je... comme ça, c'est une quinque annulée. Merde, attendez, chapeau de paille, un t-shirt et deux sandales en paille. Il n'y a pas à son les sandales en paille. Il y a quoi là-dedans? Montre-moi. Oh, faites-vous au jeu? Ah oui, casino. Ok et compagnie, oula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 , la luxure. C'est cool ça. Attends, il a des sandales en paille. Hein. En paille. Oh, attends.
Bon, c'est quoi? Je la ferai plus tard. On va le garder. On va prendre ça. Oh. どうするかな?どうかな? いけてるか? Coordinator. Ah, on va se mettre comme ça, ça va être très bien. Trouver le masque de clown. Bon. Ah, je le prenne quand j'aurai la thune. Bon. Voilà. Oui. Hop. Hibou, Kiryu, comme ça. Je pense. Kiryu-san. Zuiben moodo no aru basho da na. Kassuru ni kuru mon no mokutegi wa moodo chaimasu. Seya kara koko wa anaba nan desu wa. Hito ga inai dake no basho nara soutenbo ni datte aru. なんでこの場所を選んだ理由はあの男に関係ある話なもんですからん確か鬼人会の会長です西谷誉っちゅんが代々受け継がれる名前でしてあの人は三代目西谷誉渡瀬の親父が近江連合を解散させるとき一番の邪魔者になりますどういうことだ少し長い話になりますが準備よろしいですかうん OK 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 On fera les quêtes plus tard c'est pas pas très grave Je veux voir Je veux savoir 来月親父が出所する日親父は無所を出たその足で近江連合の本部に行き組員たちに出迎えられます壇上に上がって挨拶をする手はずでみんな出迎えご苦労程度の挨拶や思うてるせやけどそこで親父が読み上げるんは警察に宛てた近江連合解散届やその時みんな何の前触れもなく組織が消滅すると聞かされるんです東条会が消えて神室町を取り日本統一も見えてきたっちゅうのに突然組織も仕事も飯の種も何もかもなくすと言われるわけや一体何が起きるやらああ下手したらその場で暴発するやつも出てくる渡瀬はなんでわざわざそんな真似をそしたらメールの一斉送信で知らせますかそれとも警察に守ってもらいながら読み上げるか荒くれの極道たちに言うことを聞かせるんやったらこっちも器を見せなあかん文句があるならその場で言えと迫り反対するもんは力でねじ伏せるせやなかったらいくら解散やわめいたとこで誰も聞かんほなこっちはこっちでやりますわって他の親分衆に言われてしまいや目的は分裂やないあくまでも解散なんです一理あるなせやから解散するその場には
前もって味方になってくれるもんを増やし、手強い敵は事前に減らしとかな。確かにそうだろうが、そんな状況で誰が味方につく。堂島大吾、真島五郎、西島大河、そして桐生一馬。案外駒は揃ってんだな。さらにここから先はトップシークレットなんですが、もう一人、東条会を裏切った荒川真澄、今近江連合の頭代行、あいつは実は俺らの味方です。スパイとして東条会六代目の極秘指令で動いてるんです。なんだと。東条会も渡瀬の親父も、もう極道組織が立ち行かん時代になったと考えています。警察や政治家の都合で極道のトップはいつでも首をすげ替えられる。そのために跡目をめぐって極道だけが血で血を洗い潰し合って先細る。要は権力者のおもちゃにされる未来しか見えん。ああ、そうなる前に組織を解散し、極道たちに別の選択肢を用意する。それがあのお二人の目的です。ただし巨大化しすぎた近江をいっぺんに破裂さすリスクは可能な限り減らさな。その話にさっきの荒川がどう関わってくる。荒川は表向き都知事の浄化作戦で東条会を売り、神室町を近江に明け渡した裏切り者です。けどその本当の目的は近江の組員を東西に割ること。神室町に大勢の組が流れた結果、今蒼天堀に残ってる兵隊の数は全盛期の半分です。荒川真澄は惚れ惚れするぐらい完璧に役割を果たしたんですわ。待ってくれ、神室町の浄化作戦はいつの話だった。2年前です。そんなに前からお前らは解散の根回しを。ええ、そして最後にもう一つ片付けなあかんことが残ってる。ここに来たんはそのためです。うん、貴人会の会長三代目西谷誉を排除せなあかん。近江連合の中で今渡瀬の親父と晴れるただ一人の極道、金稼ぐしか能のない幹部衆へは面と向かってこき下ろすし、逆に武闘派で鳴らした親父のことは心底慕ってます。酒飲めばその生き様に憧れてきたと涙流して何遍も同じ話を。けどだからこそうちらが解散企んでいると知ったら可愛さ余って憎さ100倍、まず間違いなく潰しにかかってきます。そうなったら今まで親父に従ってた近江の門も大半が西谷につくでしょう。そこまでの男なのか。ええ、つまり解散を宣言しても西谷がおる限り近江はまた一つにまとまってまう。しかも貴人会の得意技は暗殺。親父も俺も東条会の幹部たちも死ぬまでつけ狙われる。結果解散計画は元の木阿弥や。だから事前に西谷を片付けろと。ええ、先に言っとくが俺は殺し屋じゃねえ。分かっております。解散を宣言するとき西谷を身動きできんようにするだけで、あの人さえ出てこなんだら残りの連中は右往の衆にしておけます。要は西谷を半殺しにでもして潰しときてってわけか。渡瀬が出所してくるより前に。はい、相手は近江連合直参の組長。正面から言ってもええし、こっそり忍び込んで寝首かいても結構。ただし俺ら渡瀬組は表立って貴人会と敵対するわけにはいきません。そうなると自由に動けるのは桐生さんお一人ということになります。大したもんだ。よくそんな話をずうずうしく頼めるな。
うちが大道寺にくれてやった500億元は取らせてもらえませんと。一つこれだけははっきりわかる。この船で西谷を襲撃した場合、脱出ルートはヘリしかねえ。やるなら奴が船を降りた時だ。ええ、せやけどあの人はここ1年ずっとこの船に寝泊まりしとる。よっぽど居心地がええんやろな。このままやと多分次に西谷が船を出るんは親父の出所の日や。そない悠長に待ってられん。ならまずは西谷がここを出たくなるような何かを起こすさ。その何か言いますと。金を出したからって何でもすぐ俺に頼るな。作戦はこれからだが、せっかく現地まで来てるんだ。下見はたっぷりできる。確かにおっしゃる通りで。失礼します、鶴野様。オーナーがお話ししたいと。あ？オーナーってのは？西谷でございます。よう鶴野、キャッスル来たんなら声かけろよ。水くせえな。恐れ入ります、会長。お忙しいと思っていたものですから。よう俺なんぞにお気づきで。俺は千里眼だからな。こっからスコープなしてもお前を狙撃できる。やってみっか。よろしければこれからご挨拶に伺っても。そう来なくちゃ。隣にいる上流も連れてこいよ。うん。上流と言いますと？おいおい鶴野、俺の目は節穴じゃねえ。一目見りゃわかる。そいつが上流だ。獅子堂のやつも紹介してくれなかったからな。挨拶させに来い。いや実は会長、上流は素性を明かさないという条件でキャッスルに来てもらってるんです。それも渡瀬組がケツを持つ約束で。せやからご挨拶は。へえ、人の気引くのがうまいな鶴野。そう言われたら余計に知りたくなるじゃねえかよ。会長、これはどういうことでっか？キャッスルの中にいる間は俺が神。お前は手出すなよ鶴野。そいつが本当に上流か確かめっから。せやけど会長。鶴野の頭、話はもう終わりです。オーナーのおっしゃる通りお控え願います。どうやら問答無用ってことらしい。こうはやるしかねえ。あれ毎度のことだがな。来い。行くぜ。Ça, c'est marrant ça. Ah, c'est excellent.
D'accord, ok. En tout cas, les protections que j'ai sur moi sont cool. Hein. Mazui chokyo desu wa. Dou yara Nishitani kaichou mo kochi ni mukatte ru you desu. Anta wa heliporto e oizuke yo. Akame ga oru hazu desu. Sugu kyasseru dete taisei o tatenaosana. Omae wa dou sunda? Kaichou to atte anta ni nigerareta to hanashimasu. Watase no oyaji ga dete kuru made ore wa oumi no ningen ya. Omote datte ano hito niwa tatetsuken. Kyou ni bata tsuite kiyagatta na.行く前に一発俺を殴ってってください。あんたを逃がしたと疑われるんですは、早ないですか一応手加減はしたんだぜ。あれ、évidemment, hein. De la baston. Les gars. Terrible, hein. Prendre l'ascenseur, bon. Ah. On voit pas trop où je dois aller là, mais bon. Là, on remonte. Bon, pourquoi pas. まさかこっちに来るとはな。Ah, c'est pas ça que je voulais. C'est pas grave. Là. C'est de dos. Bon, là, on est dans la cale. La cale du navire.
おお。OK. Hop. Ok, ils se sont amusés à faire des petits trucs. J'ai l'impression qu'ils ont regardé FF7 Remake. Ils s'en sont un petit peu, je dis bien un petit peu, inspirés. On retrouve aussi pas mal d'éléments hein, de Like a Dragon, mais... Grosse arène, le gros combat là.
sur la route de la boutique. Bon, pas foire. Kitaka, Niga-sande. Non, cet endroit me fait penser à une salle de John Wick. Le dernier opus. Ok, bon. Voir ça. Aïe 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 aïe. Plaisir, le confort, tout ça, tout ça.釣れねえんだよ。ここはサツだって来ねえし、お前の素性がどんなんでも許してやるってな。あグラさんも外せよ。会長、もう勘弁してもらえませんか。ジョーリーは俺らにも素性明かさん言うとるんです。それはさっき聞いた。知らねえっつったろ。分かったよ。お？どうしても俺の面が見てえってんなら、鬼人会の会長さんにはタイマン張ってもらうか。上流、俺自分より弱えやつの言うことは聞けねえんだ。いいいいね上流、そんな風に言われたらビンビンになっちまう。あ、いや、おっしゃ
お前ら手出すんじゃねえぞ。怠慢久しぶりでさ、俺ももう偉くなっちゃって、最近は誰も本気で相手してくれねえんだ。おかげで体が欲求不満、うずいてうずいてしょうがねえ。これから俺とやるのは喧嘩なんだよな。当たり前だろ。ただお前が死ぬまで終わんねえぞ。そっちがその覚悟でいるなら結構だ。俺も遠慮なくやれる。おお、いい音聞かせてくれ。そう、Oh. Ah, c'est beau. Plaisir. Et en vrai... Ah, il y a une QTE. Attention. Ah, c'est vraiment la QTE minable quoi. D'accord, ok. Il a pas fait. Ouais, tu fasses ça, je voulais voir si... Ouais, ouais, tu fais ton malin. Toi qui arrive, ouais. Il est chiant avec ça, hein. なんてざまだよ。俺もとんだ間抜けじゃねえかよ。どういう意味だ。上流だって。違う違う、お前の名前はそんなんじゃねえだろう。お前は死んだはずの男だ。そっか、やっぱあれか、バレたらまずいやつか。でも俺の目はごまかせねえ。会長、一体何を。お前も知ってたんだよな、鶴野、こいつの正体。ただもんのわけねえと思ってた。こいつはあれだ、堂島の竜。うん。